片付いた。体育委員も楽じゃないね。あさっての合同体育の準備は絶対男子の委員にやらせようね。まったく騎士沼め。箸よりも重いものを持ったことのないこのナオミさんにあんな重いものを運ばせるなんて。ナオミってさ、綺麗な形してるよね。何が？お尻の形。あんたの方が小さくて可愛いじゃん。私のはアヒルみたいでダメだよ。何言ってるの。ナオミのは安産型って言って、将来楽にたくさん子供産めるかもって形なんだよ。わ、それちょっと嬉しい。ナオミってほんとほぼ産気質だよね。子供大好きだもんね。うん、将来子供4人は欲しいかな。将来ある人はいいね。今の中島さんの声。それも悲鳴。どうしよう、うちの子たちに何かあったら。篠崎さん、大丈夫よ。落ち着いて。今外で声が。この症状、過換気症候群だわ。どこかに紙袋でもあるといいんだけど、ここにはなさそうだし。とにかく気持ちを落ち着かせて安静にさせないと。何かの音が声みたいに聞こえたのかも。きっと建物のきしみだと思うけど、気になるから一応行ってみてくるわね。2人はここでじっとしててね。先生、待って！一緒にいて！篠崎さん。大丈夫だよ、ゆい先生。俺が篠崎見てるから。ええ。てか、俺見てくるわ。先生、待ってて。ダメよ、他が安全って分かるまで。君たちはここにいなさい。じゃあ頼むよ。気をつけて。大丈夫だって、ほら。お願いね、すぐ戻るから。ああ。足がガクガク震えてる。何が起こっているのか。頭が混乱して思考がまとまらない。心臓を氷漬けにされているような痛苦し
めまいと吐き気が止まらない。だけど大事なあの子たちに何かあったらと思うと、お腹の底から力が湧いてくる。強い大人を演じることができる。教師ってすごい。何か落ちてるわ。ゆい先生、さっきのやっぱ姫。なんか見つけたの？ええ、綺麗な石が床に落ちていたわ。ルビー？おや、アメジストかな。菱沼くん石に詳しいの？いや別に、篠崎がそういうの詳しいよ。そう。じゃあこれ篠崎さんに。今それどころじゃないかしら。でも後で渡しといてくれる？元気が出るかもしれないし。わかった。これは鍵ね。話には聞いていたけれど、こんなにひどい事件だったなんて。やあ先生、一人でどうしたの？教室で3人で震えてるのはやめたのかい？生徒の悲鳴が聞こえたから
様子を見に行くんです。そう。でもこの旧校舎はいくつもの次元が重なって存在する多重閉鎖空間だ。同じ校舎にいたとしても存在する次元が違えばその者同士が出会うことはない。もっとも死んで死体や霊魂にでもなれば、あるいは奴らのように次元間を行き来できる手段があるのかもしれないが、だからその生徒が悲鳴を上げた場所に行ったって会えなければあんたにできることなんて何もないよ。声が聞こえたもの。確かにあんたの生徒らしき子たちもさっきこの学校に連れてこられたようだけど、ここでは時間も次元もバラバラだってさっき教えたろ。悲鳴が聞こえたってそれは今発せられた声なのか、別の次元で何時間も前に上がった悲鳴なのか、数時間先の悲鳴なのかもわからないんだ。影響し合ってはいるが必ずしも並列に動いてはいないんだよ、この多重次元は。だからってじっとしてなんていられません。どいて。どけだと。畜生、この聖者が。実習。教師なんて世の中で一番信用できない生き物だ。お前らは自分の保身しか頭にない。生徒の心配より責任を取らされる自分のことが心配なだけだ。苦しい。痛い。そんな奴しかいないんだ。教師なんて連中は騙されないぞ。騙され。生徒間の虐待を知っても面倒だからと近寄らず、学校の体裁や偏差値のためなら問題児として処理した生徒は簡単に退学にして切り捨てる。叱るんじゃなく怒る。生徒のためになんて考える既得なやつは一人もいやしない。誤解。どうせあんたの生徒たちだってそのうち餓死するか帰還して自殺するか、僕のようにここで死んだ霊魂になぶり殺されるしか道はないんだ。死ぬ時だってあんたのことなんて思い出しもしないだろうね。何か言ってみなよ、遺言を。あんたの生徒たちを殺すときに伝えてあげるから。はあ？
親でもないくせにまだ心配したふり。嘘つきめ、知ってるかい？ここで死ぬと死ぬ瞬間の激痛が永遠に続くんだ。潰されて死ぬ、想像を絶する痛みと苦しみだろうね。それがずーっと永遠に続くんだ。自分を助けてと言えよ。正直に、正直なら助けてやるよ。あの子たちはひどい目に遭わせないで。強情だな、大人は。あばら骨が折れてるかも。何かがすごい力で上から押さえつけてる。意識が遠くなってきた。苦しいかい？そのまま潰れて死んだら生き返るみたいな格好だね。みんな生き延びて大好きよ。地震だ。収まったか。どうしたんだよ。嫌な予感がするの。先生を探しに行く。入れ違いになったらどうすんだよ。行くの？分かったよ。でも見つからなかったらすぐ戻ってくるからな。そうだ、書き置きするか。篠崎、お前何か持ってる？しかない。紙とか持ってねえもんな。じゃあ教託にでも書くか。ゆい先生へ迎えに行く。入れ違いでこれを見たらこの場で待ってて、俺たちも帰ってくるから。これでいいな。ぶしつけの書き置き。お前がわがまま言うからだろうがよ。だって先生が。いや、分かったから泣くなって。どうしたんだよ。いいこと思いついたの。委員長篠崎さんの怖いろうそくといえば、2の級で知らない人はいないでしょ10クラス全部で有名だよ。怪談委員長って。だから、この校舎のあちこちに、
こうやってろうそくを置いておけば、持田くんたちが見つけてくれたら目印になるかも。私や宍戸先生、岸沼くんもこの校舎の中に一緒にいるってこと。そうだな。それ、お前の存在証明にしかならねえけど。ま、いいか。行こうぜ。俺だ。人の。おー、いや大丈夫かよ、篠崎。収まるから。ただの過呼吸。早く先生を探そう。おう。サトシはどこにいるんだ。あいつがいればもう少し篠崎も心が休まるだろうに。何やってるの。早く行こうよ。分かってるよ。なんだ今の。早く行こう。おう。姉様の嘘つき。私
ていくのですね。許さない。